Let's make today count. It's going to be another lovely day. Time to reach out and enjoy your sky. Think positive today. The sky is yours. Sky.Good morning, everybody. How are you doing this morning? It's 5 minutes time for Sky with me, Minoru. おはようございます。時刻は朝5時を回りました。3月17日月曜日、東京半蔵門のアースギャラリーからやっていきます。Sky、石川美穂です。東京の空、このスタジオから見るとですね、少し明るいと思ってますね、ね。いつもはこう真っ暗なことが月曜日は多いんですけれども、気持ち、ビルがいくつかのビルで明かりがかなり明るくと思っているんですけれども、来る途中はですね、道ガラッガラで、本当に月曜日、日曜日のから月曜日の朝っていう感じがしまして、こんなに空いてるのは久しぶりじゃないかなと思いまして、どっちかっていうとですね、東京が他の国みたいに見える感じがしたんですね。ロサンゼルスの夜中みたいに見えてですね、ガラッガラで本当にふわーっと車をゆっくりね走らせて、信号に引っかかんないように自分で調節をしながら来ることができたんですけども、他のねペースに巻き込まれずに、ふーあー信号赤だからもう少しゆっくり走ろうっていう風にこうねなったりとかでですね、週末なんですけども、天気良かったじゃないですか。東京はね、皆さんとかどうとかあれですけども、東京はもうめちゃめちゃ暖かくてですね、どっか行きたいなと思ってたら、ちょっと友達がアウトレットに行きたい、東京の郊外のアウトレットに行きたいっていうので、まあ天気も良くて、僕はその大事にしてある古い車を走らせたかったので、気持ちがいいですからね、もういよいよっていう風に、別にアウトレットはどうでもよかったんですけど、車を走らせたいということで行ってみたんですけど、なんかすごい不思議なところで、まあどちらかというと雑然としたこう郊外に突然こう人工のね綺麗な街が作られていて、まあいろいろこう見るんですけど、お店の中、案の定まあ僕が欲しいものは何もなくてですね、お腹が空いてきてしまいました。腹減った腹減ったっていうふうに言ってたら、ハンバーガー屋さんあるよとかっていうふうに言われて、まあハンバーガー食べちゃうと晩ご飯もう夕方だったので、晩ご飯までにちょっと軽い感じで、でもハンバーガー僕にとって軽いかななんと一人でブツブツ言ってたら、あクレープがあるよって言われて、クレープ食べたことないんだよね生まれてからっていうふうに言ってましたら、いやだったら一回食べてみてよっていうことで初めて食べてみたんですけども、さすがにこうちょっと甘いなと、ちょっと恥ずかしいし、なんかファンシーな感じがしてね、もうちょっと皮がいっぱいあればいいのにと思って、具よりもね皮美味しいじゃないですかあれで、なんか物足りないななんて思って、やっぱハンバーガーにすればよかったななんて言いながら、お店をブラブラこう見て歩いてたらですね、そのアウトレットの外れに車の移動販売があったんですね。なんだろうってチラッと見てみたら、メキシカンって書いてあるんですよ。やったと、もうダッシュ41歳走っていきまして、でもうそこでいきなりですね、ちょっと階段をともっと登って、階段2段ぐらいのがあるんですね。でおじさんに、いやメキシコ料理食べたかったんですよって言ったら、はあそうですか、近くにあったお店が潰れてしまいまして、何年か前に。まあ、そして僕はアメリカに行くたびに、もうメキシカンばっかりこう、特にこう南カリフォルニアの人たちは、日本でいう中華料理ぐらいの感覚でよく食べるんですね。なのでこう僕もしょっちゅう食べてたんですけども、そんな感じで食べたかったんですって言ったら、そのおじさんがですね、まあ、白髪混じりの髪の毛が長くしていて、帽子をかぶっていて、メガネをかけている。あれなんか雰囲気違うなと思ったんですけど、ああ向こうに行ってらしたのって言われて、いや結構っていう風に、毎日のようにロサンゼルスの時は食べてて、なかなか東京ではないんですよね、あると高いしなんて言ってたら、ああ僕もずっといてるんですよ、メヒカリにいたんですって言ってました。でまあ本当に時間があるとちょっと遠出までして、僕はメキシコ料理が好きで食べに行っててねって言うんですね。でいや嬉しいですね、こういうスタンド、この車販売のやつって、もう他には都内とか他にはないんですか、いやいやこれ僕が一人で好きで勝手にやってるだけですから、これ一台だけですって言うんですよ。年齢でいうともう50代半ばぐらいの方なんですよね。で僕も向こうで同じように食べててうまいなと思って、今でも結構行くんですか、あ年に 1,2 度は行ってすぐやっぱメキシコ行っちゃいますね、あそう僕はね最近はもうカリフォルニア行かなくてラスベガスばっかり、3ヶ月に一度は行ってね、お金全部使ってきちゃうんだよねっていう風に言っていてですね、なんだかそのふっとした会話が、そのおじさんも嬉しそうでしたし、少しアメリカの話をしたりとかね一緒にしていたので、ここでこう出会ったわけなんですけれども、全然こう2人ともはっきり言ってアウトレットは似合ってないんですよね。でこのおじさんはこれどんな人生を歩んできて、
ずっとまあアメリカやメキシコにこういたりして、そして今ここにいるのかってことも想像してしまいましたし、で今一人でこうメキシコ料理やりながら、そんなにラスベガスに3ヶ月に行くだけで儲かんのかなとか、そんなことも考えちゃったりして、メキシコ料理が合わせてくれた、ふっとこう交差点で出会ったみたいな感じがして、このおじさんがずっと歩んできた道、僕が歩んできた道もありますしね、でこれからお互いにこう歩んでいく道もあると思うんですよ。ふっとこう出会った楽しさっていうのが、途中の人生のね出会いっていうのは僕は楽しかったんですけど、皆さんとも今日どんな出会いがあるのか、どんどんねメッセージを送っていただきたい。今日偶然聞いたって方もねいらっしゃるかもしれないですし、www.jfn.co.jp/sky 携帯電話からでも大丈夫です。ファックスは03-3221-1800まで。